どうも、ピヨニヒポです。やっていこう。ラストですね。ご案内になります。ラビアのトライアングル。いや待ちに待ったイベントのコミュラストと。エンディングがあるんだけども、それはちょっとまあ動揺しないんだよ、多分エンディングはね。まあ、そうでございますな。さっき、グレインキーのさ、ロイヤルズに帰ってきたさ、写真見たらさ、めっちゃ若返ってなかった。まあいいや。さあ、じゃあ5話進みましょう。前回はフレちゃんが、結局逃げ出したと。言い方悪いね。まあ、もう一回一緒にやらないって言われて。いや、でも、ちょっと、つって逃げてったっていう話です。さあ、そこから、まだプランがあるという中で、ちょっと見ていきましょう。そんなあんだ。何それ、とってもエレガンスな味の予感。いいな、なんかやってみたい。2つ作って食べると、脱封筒制計画進捗スタンプシートに1つスタンプ申請ですよ。また食べるのか。スタンプシートは全部で3種類です。あー、いいね。コンプリートしてください。ね、ゆずきあれみたい。なんかそういうなんかその司会の人みたいな。集めたくなる気持ちを利用するなんてやるね。意外と増えちゃう。だが船ちゃんは誘惑を断ち切るのだ。わっ、まあ、ひなこちゃんやりましたね。なんでしょう。私もやっちゃいますから。そんなに意地になってやるの。なんかこれ自体が遊びみたいだもんね。いえ、ちょっとさっきまで鬼ごっこ。そうか。稽古に入りましょう。鬼ごっこ。あ、なんか、キタくんってすごいあれだね。なんか、新鮮。キタくんって呼ばれ方、新鮮。婿として捧げます。村のみんなの祈りを、お母さんに習った踊りで、神様。これ、うずきのイベント SR の特訓前ですね。はい。今回、特訓後はすごい、強烈なんですけど。どうしよう。寝ちゃったよ。寝ちゃった。なんだろうこれ。村の教えを思い出します。なんだろうこれ。もういいよ。わかった、お話聞くから。だから目の前で倒れないでね。こっちからは触れないから。おっと、フレちゃんすごい走ってる。透明人間フレちゃん、かくまって。おや、フレデリカさん、かくれんぼ。あ、舞台の新トレーニングですか。ただ逃げてるだけ。うずきちゃんたちの突然の熱血不良物語。真面目な学級委員フレちゃん困惑。まだこのメガネは外せないの。そうですか、若いといろいろあるんですね。じゃなくて、なんでウサミンってこんなボロ出してんのにさ、バレないんだろう。青い春的なパイムシなんでしょうか。なんでウサミンってこんなボロ出してんのにバレないんだろうね。私、万年青春満喫中なのです。なんて
て羨ましい、うん、では、うん、青春中のフレデリカさん、そのメガネをちょっとだけ外してみませんか。やだやだ、前が見えなくなっちゃうよ。見えないのはフレちゃん怖いよ。あ、コンタクトなんだフレちゃんって。ここから動かない。もしかしたら基本情報だった、フレちゃんコンタクトって。一人だって見えないし動けないですけど、一緒に歩いてくれる人がいれば見えない怖さはなくなりますよ。それに一緒に歩いてるだけで楽しいもんです。うん、深いね、うさみ。ナナはさすが一緒に歩けない寂しさの方が感じてほしくないな。もうそうだね、ナナちゃんって年下なのにお姉さんみたいなこと言うね。ナナもお姉さんたちからそうやって教わったと言いますか。すごくいきなり声が高い。さっきね、すごいいいこと言っててトーンも抑えめだったのに急にクワッと上がったんだよ。ちょっとだけ考えておく。火の玉ストレッチだよ。もう怒りのライジングですね。フレデリカさん牙の爆速の方がね、打てないんだよ。うん、そうなんだよ、あるあるだと思うんだけど、怒りのライジングは打てんのにさ、日野のさ、爆速打てなくない？なんてあれ。またクレちゃんを連れて行きたければ質問に答えよ。さすれば扉は開かれん。あたし楽しくないことは嫌。うん、秋っぽいからまた計画に飽きちゃうかも。二人の計画失敗させちゃってもいいの？失敗するのは怖いです。頑張っても期待に添えられないのはすごく怖いです。でも失敗したから何だって言うんですか。おお、うずき。ユリコちゃんとフレデリカさんと最後まで一緒にできない方が嫌です。うまくいって褒められても成長してる。3人じゃなきゃ嬉しくありません。成長してる。安心してください。計画はもう第175段まで。すごい考えてる。だって今2段ぐらいじゃなかった？2、3段でしょ今。そうすれば175。176言えばいいよね。その次です。そうね、潔くごめんなさいしてもうちょっと時間をもらうなり、できなかったって3人で悔しがりましょう。あー、いいな、ひなこさんって。なんかマジですごいですよね、考え方がいいもんね。私が飽きた疲れたって言ったら2人で手を引いてくれる？もちろんです。さながら舞踏会の王子様のようにエスカートしますよ。フレデリカ姫、これをどうぞ。かっこいい。じゃあ目もつぶっちゃおうかな。二人が連れてってくれるところなら楽しいよね。最初の設定あれですね、あの紅茶の話ですね。紅茶の話って言ったら間違ってるけど、うん、私はこれから自助業を休憩いたします。お二人のわがままに付き合うのは疲れました。逆転物語ですか。お姉様が無茶ぶりをするからですよ。ねえ、謝りましょう。私フレデリカに入れてもらった紅茶がないと元気が出ません。クスン、あなただってお願いをたくさんしていたでしょ。それに心配しなくてもあるじゃない、フレデリカの紅茶。さあ、私の分も入れてね。お砂糖は2つよ。2つなんですね、ひなこさん。私最近紅茶に砂糖入れないですね。
どうみんな、なんかたまに入れるんだけどね、なんかもらった なんていうの、そのなんかさ黒砂糖みたいなのもらったんですよ。それを超えて175、え、全部やったの？大きなことまで数えたら200もこなしました。全部やったのこれ。これでダメなら悔いないです。まあ、黒砂糖みたいなもらって入れるんだけどさ、はい、それがなんか やそれをもらった時はね入れてた。私たちの思うところまで。最近はその砂糖入れなくなったね。でもだからって甘いものを飲まないわけじゃないんだけど、市販の甘い紅茶とかはたまに飲むけどね。なんか買ったけどやっぱり笑って終わりたいよね。おおい、にくいね。それって三菱合格ってこと。最悪ですか。にくいねの後に三菱っていうのは最悪だからね。その後の自分の言葉が出てきてないやつね。単純にパクリだからね。憎いでの後に三菱出すのはダメだよね。脱優等生計画大成功です。よかった。あ、終わりですね。ユニット名これコミオンでも出てこないんだね。さあ、まあエンディングになるわけですけども、エンディングが多分イベントが終わらないと出てこないんですよ。だからこれはちょっとしょうがないです。でユニット名の答え合わせをちょっと最後にやっていこう。まあアミマネラ、なんですかアミマネラ。ちょっと待ってね。アミマネラってなんかね、いやーありがとうございます。ちょっと今パソコンを立ち上げてますけれども、まあ、締めに張りつつアミマネラの、意味をちょっと調べながらですね。もう私が予想したフレと姫と死んでるのは全くもって合ってなかったわけですけど。さあ、まあそうですね。そんな中で、待ってくださいね。ちょっとカットしようか。あれ調べても出てこねえ。アミマネラってどういう意味なんだろう。ちょっと出てこないんですけど、まあ私が間違っていたということは確定なので。残念ながらちょっとデレステ運営にはなれないといった中で。ありがとうございました。これは下の、あーでもあれか、片方の方があってるのかな。ということでありがとうございました。まあコミは面白かったですね。あーやっぱ街のだけはあるわ。ありがとうございました。よろしくお願いします。登録の方もよろしくお願いします。ありがとうございました。